trying to find a new route. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for. Drop top without a choice. はいどうも、いつも動画見ていただいてありがとうございます。それでまた57さおっちゃんのねゆるい YouTube の時間ですということで、今日もこのスバル360掃除します。それでね前回からね前々回からかなエンジンルームをね、掃除し始めたんですけど油汚れがひどいのでね、もう四苦八苦してます。それで今日はねちょっとね一つ賢くなりました。掃除する前にねちゃんと養生のマットを引いてね油がそのまま地面につかないようにしてねでそれで油を落として、最後処理しようと思ってます。前回まではね実はねもう後のね掃除した後ガレージの中にね油汚れをつくのそれを取るのが大変だったんでね今日はねちょっと学習しました。57さおちゃんでは今から頑張ってやっていきますので、もしよろしければね最後までお付き合いよろしくお願いいたします。磨きます。行き当たりばったりやるんですけどねちょっとねこのウォースターブラストこれもやってみようと思ってます。それで、マジックリンをシューッと吹きかけて、ブラシでこすってその後ウォーターブラストで流すというねちょっと技もやっていきたいと思います。まずは大まかのゴミを先取ります。これねめちゃくちゃ汚かったんですよ。ほこりでねやっぱりね、マスクは必要と感じました。次にね、マジックリンキッチンマジックリンこれね油汚れが落ちるので、キッチンマジックリンをバーッと散布してで、ちょっと数十秒置いてそれからね、磨きました。それで、上辺のオイルは浮いたと思うのでここからウォーターブラストいきます。これねビデオではあんまりわからないんですけど今やったところもねめちゃくちゃねゴミ汚れ油落ちてもう地肌の塗装が出てきたような感じでねそれで今からねこのサイドの側面をやっていくんですけどねもうてきめんです。もうかけたら綺麗にねほこりで同色みたいに見えてたんですけどその部分もう上のゴミとかほこりとか油汚れ、一気に落ちて、すごく綺麗になってきました。それでこのウォーターブラストのいいところはねこれね水の量ほとんど使わないんですよ。風圧でいくのでね水もねあんまり下に、滴り落ちないっていうような感じで次にねこの手の届かないところここにねキッチンマジックリンを吹きかけてそれでちょっと長めのブラシで表面をこすってやってでそれからねウォーターブラストでシューって流しました。まあこれがねやり方が合ってるかどうかそれはちょっとわからないんですけど極力ね電気系統にはかけないように、それで、ほこりとか油汚れを落としました。それでねこれね返しのね水が飛んでくるのでねそれがねちょっと汚いかなとやっぱほんで今回下にね養生してて、正解でした。はい次はこれ、ブラシでね掃除します。エンジンフィンこれエンジンフィンね分かりにくいんですけどね白いね白サビが浮いてるんです。だからこれをねまず鉄のブラシとかあと先にねワイヤーブラシをつけてねナイロンのそれでまず大まかなね、白サビを除去しました。次にねこれね真鍮のワイヤーブラシなんです。真鍮のワイヤーブラシでねこれほんと動画では分かりにくいと思うんですけどねもうかなり綺麗になっていってるんです。でこの後にねハンドグラインダーに真鍮の先をつけてねそれで、研磨していきました。これね色自体がね白色からねちょっと青くっていうかちょっとね
黒ずんだようにこうなっていってると思うんですけどね、これね、もう鏡面する一歩手前なんです。あとここはね、もうブルーマジックつけてやったらね、鏡面でね、ある程度綺麗になるかなと思います。それでこの下のね、シリンダーの部分に関してはね、塗装しようと思ってます。それで次にね、マニーホールド。マニーホールドね、これね、めちゃくちゃね、もう何十年ものね、ダストが溜まってるので、とりあえずね、大まかなところをね、クリーナースプレー使ったり、マイナスのドライバー、そして、いろんなものを使ってね、落としました。で、最終的にはね、さっきもやったように、真鍮のブラシでこすって、仕上げました。このね、マニホールドに関してはね、黒色だったのがね、ピカピカになったのでね、すごく達成感がありました。それで私の苦手な後片付けをして、本日の作業は終了といたします。はい、どうも最後までお付き合いいただき本当にありがとうございます。今日ね、動画的にはね、ただ磨いてるだけだったんですけどね、もう私的にはね、すごい本日は収穫ありました。この今にもうね、黒色で油まみれだったんですけどね、私シルバーっていう知らなかったです。あれ黒色と思い込んでて、で掃除していったらシルバーになって、それとこっち側のね、サイドの部分もね、パッと見は綺麗にこう全体的に同色みたいなんだったんですけど、もうちょっと拭いてやったら全部塗装取れて、もうなんて言ったらいいんですかね、もう上辺だけだったんでね、これでね、あともう下地処理したらね、塗装もできるし、もう私的にはこれかなり進んだんですけどね、動画ではね進んだように見えないんですけどね、そんな感じでございます。それで一つ思ったのはね、エンジンをね外してからね、もう下ろしてから塗装したらよかったなと初め、途中ちょっと考えたんですけどね、もうある程度掃除したんでね、もういいやと、もうこれはね、今更ね、なんかエンジン下ろしたらね、負けたみたいに思うんでね、もう私のマスキングのスキルとね、今までやってきた歴史もあんまりないんですけどね、その感覚でね、エンジンつけたままでもね、ある程度綺麗にできると、私自体は思ってますのでね、これからもやっていこうと思ってます。それでエンジンはね、磨いてるんですけどね、人によったらね、磨いてはダメですよっていう人がおられます。っていうのはなぜかといったら、エンジンの凸凹がね、風が当たった時の冷却作用になるので、そこをツルツルにしたらダメですよっていう方もおられるんでね、だから決してね、私がこう掃除してるのはね、凸凹を取るっていうんでなしにね、ある程度綺麗になったらいいかなっていうような感じで、掃除をしました。それでこれがいいか悪いかは全く分かりません。ってなわけでね、今日も動画最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。このような動画ですけどね、頑張ってスバルも仕上げていきます。多分明日はしませんもうね、多分ね、明日ね、どこらかしこがね、もう筋肉痛とね、もう関節痛でね、多分ね、もうできないと思います。今日結局ね、4時間か5時間ぐらいずーっと磨いてたのでね、もう多分明日は起きれない状態と思います。というわけでね、また明日もね、何か違う動画になると思いますけどね、ガレージで遊んでることをね、動画にしますので、よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでね、こんな緩い動画ですけど、いいね、高評価もお願いいたします。というわけでね、また明日の動画でお会いしましょう。今日はどうもありがとうございました。さようなら。おーす。